メイです。ジュナです。セリです。ピンクラテ B 始まるよ。イエーイ。はい、ということで今日の企画はですね、新メンバー2人の出箱の中身紹介です。イエーイ。ということでね、まあ、皆さん気になりますよね、何が入ってるんだと毎日何を入れて過ごしてるんだと気になりますよね。ということで紹介をしていきます。で、ね、順番がね、めいちゃん、すいちゃんの順番でいきたいと思います。はい、それではどうぞ。はい、じゃあまずめいからで、めいの筆箱はペプトの白の透明のやつです。変形じゃないものから紹介していきます。一つ目が無印のスティックのり。これまだあんま使ってないですね。使う場面があんま出てこない。新学期そんなにのりあんまり使わない、使わない。次はハサミ。これも無印で買いました。無印が近所にあって安いから。だよね、だよね、うん、最近シンプルが好きだから無印にめっちゃ入ってます。修正ペンだった気がします。これも無印で買いました。はい、次は写真 0.5 の 2B のやつ。これはダイソーで買いました。まだ1本も使ってないはずです。次は付箋。パステルカラーですごい可愛い付箋になってるんですけど、これもダイソーで買いました。これはあのノートとか撮るときに使えたらなって思ってます。次は消しゴム。これも近所の雑貨屋さんで買ったんですけど、チューリップ書いてあるんですよ。チューリップです。筆箱の系統を揃えたくて、できる限り全部シンプルなものを選んでます。次は変形に入ります。鉛筆、これは妹から盗みました。盗みました鉛筆もうなくて隠しちゃって妹の筆箱から取ってるよね。そう、わかる。次は生ペン、うん、マッキー。これが本当に好きでずっとこれです。次はシャーペンです。これすごいなんか有名なやつで、こっちにパチってやると 0.3 の芯になって、こっちにやると 0.5 に、うん、すごい。だいたい学校にいるときはこのシャーペンを使ってます。これツタヤで売っててすごいと思いながらも、でも 0.3 一生使わなそうなんだよなと思ってよね。次もまたシャーペンで、全体も白くてドタイプって感じのシャーペンだったので即買いしました。次は多色ボールペン。これは7色だと思います。大事なとこちゃんと線引くようにしてるんですけど、すごい便利でめっちゃ使ってます。最後この3本でワイルドライナーっていうペンで、これダイソーなんですけど、友達におすすめされて水色、紫、ピンクを買いました。私の筆箱の中身はこんな感じです。うん、結構シンプル。なんか意外だった、うん、私結構なんとなくあのオタクだからオタクだからあのキャラのやつとか使ってるのかなと思ったら、めっちゃ結構シンプルで、うんうんうん、めっちゃ意外。格好では着る限りシンプルを、シンプルを極めてます。はい、ということで次セリちゃんの筆箱紹介したいと思います。はい、セリの筆箱はこんな感じです。メイちゃんのと似てて、あのクリアケースのタイプなんですけど、これをずっと欲しかったのにこの色だけなくて、プラザで見つけて買いました。うん、はい。で、中身はメモ帳から、これはピンクラテンです。連絡帳を書かなくなってからめっちゃ忘れ物ひどくなったので、こういうのに書いて忘れないようにしてます。で、のりです。これは紫が好きなので紫ののりにしました。で、これはホッチキスです。これ使わないときはこんな感じでまとめてられるけど、使うときはこう押して使います。次はクリップです。これは大事な手紙とか挟むときにすごい便利なのでおすすめです。定規もピンクラテンです、うん、これめっちゃお気に入りで、ピンク色とロゴがめっちゃタイプでめっちゃお気に入りです。消しゴムもピンクラテンです。で、これはまだなんかあんまり使ってないんですけど、めっちゃ消しやすいし、めっちゃこれが可愛くてお気に入り。じえ、やったお皿塾用のね、消しゴム、うん、お皿嬉しい。じゃあペンに入ります。
そう、マーカーペンなんですけど、これは全部無印のです。安くて可愛いし、大事なところに線引いたりするときにめっちゃ便利で、テスト期間のときとかに使ってます。次はボールペンなんですけど、これも全部無印なんです。自主学習、その時に大切なところとかに色で書いたりして覚えてます。シャーペンです。これは筆箱にちょっと色が似てるなと思ってここに入れてます。この2本は無印なんですけど、安くて可愛いし書きやすいのでお気に入りです。何の印です？え、嘘、イエーイ。で、これはめっちゃ書きやすくて、紫が好きやし可愛いからこれも使ってます。これどうしよう。これ、うん、これ薄ピンクのやつ使ってます。みんな使ってる。これめっちゃ書きやすいよね。わかる。めっちゃおすすめです。で、これはテスト期間の時にめっちゃ役立つんですけど、赤で書いてもここで消せるようになってて、間違えても消せるし、覚える時とかに一回覚えてから消してもう一回覚え直すっていうこともできます。で、ハサミです。これはピンクラテノです。こんな感じです。キャリーの本日の紹介。はい、可愛い、ね、系統が揃ってるね。紫好きがすっごい伝わる。二人ともまとまりがあってすっごい可愛い。いいな。さ、じゃあ参考にします。はい、参考にします。でも綺麗そう。いやいや、あの、本当に消しカスが消しカスが、はい、だよね、なんか、いちいちゴミ箱に捨てに行くのめんどくさいから、ちょっと一旦ゴミ箱にちょっとちょっと一旦借りようかなって言って借りて、で家帰ってちょっと整理整頓した時に、あれあれみたいな、ポロポロポロって出てくるって思ったら、あ、消しカス、あ、みたいななる。ほんと消しカスね、捨てないからゴミ箱に捨てに癖つけないと本当に、はい、ということで、もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。